ノー膝枕、はい、それでもこうやって押し付けようとしたから、そう押し付けようとしたと思って攻防戦があるわけですさゆりとムロさんはくっつけられず、すいません今呼び捨てしちゃった、まあ、反対しちゃったあんま映ってなかったよね、うん、共演者にあんま映ってなかったって一番言わないよみたいなびっくりするからよろしいでしょうか。今日は初日に見に来てくださいまして本当にありがとうございます。考えてみましたら金曜日公開の映画に出演するのは初めてです。もしこれが土曜日だったら明日は台風でご挨拶もできなかったと思うと本当に私たちラッキーだと思います。今日は皆さんと楽しい時間を過ごさせていただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。公開の日を迎えられてとても幸せに思っています。本当に今日は初日に足を運びくださいましてありがとうございます、少しの時間ですけれども皆さんと素敵な時間を過ごしていきたいと思います。よろしくお願いいたします。皆さんも見ていただいた後なんですね。あーどうも室です。もう急にそうですね、そうだ見ていただいてるんだ、ありがとうございます。あとでちょこっとぼかしね、裏話かなんかもできればいいと思ってますね。楽しみに待っていただきたいなと思います。あまり私話が長いと怒られますので、この辺で切り上げようと思います。よろしくお願いいたします。私たち今いるアイドル週末ヒロイン桃色クローバー Z、 こんな感じでこうインチキアイドルやってるんですけど、素敵な映画に参加させていただいてとても光栄です。ありがとうございます。嬉しい日々でした。まずは天海さんと上司と部下という関係でなんか楽しくお芝居させてもらいましたし、最後にね、幸恵さんと吉永さんと向き合ってお芝居するシーンが台本になった時に、こんな役を私がやっていいのかと、でもぜひやらせていただきたい、そのやりがいに向かってやってましたし、ただ一つだけ本当に台本上で私が楽しみにした一番の楽しみはですね、スカイダイビングから降りてそれで元気がない高田を解放する幸恵、膝枕をしている高田と台本には書いてありました。そこに真子社長が来てデレデレしていんじゃないわよ、これが台本です。いざテストってやってみたらですね、膝枕行く途中にですね、真子社長がノー膝枕っていうアドリブですね、完全台本にはないノー膝枕というセリフの、私は一切ここ近づけられず、幸恵さんとさゆりさんともね、さゆりとムロさんはくっつけられず、すみません今呼び捨てしちゃった、まあ反対しちゃったさゆりさん、自分をさん付けにしてるからね、俺をさん付けしちゃった、俺緊張して自分をさん付けしちゃった、逆俺さゆりって言っちゃったよな今、言ってました言ってました、指示するときはさんにしてくださいさゆりさんとムロがこう膝がくっつく前にノー膝枕、はい、これ何回本番やっても何回割ってもですね、ノー膝枕なんですね。で監督も一切何も言わず、あじゃあもう一回やってみましょう、はい、って言うと、それはこの映画のすいません私唯一の本当の天海さんと監督に、残念だったですね、今回は多分無理だった、次回でお願いします次回そんな毎回膝枕のシーンないと思うんですけど、そうですよね、はい、やっぱり立場的にその高田が甘えてるところが多分許せなかったんだと思います真子さん的にね、真子さん的に、天海じゃないです、そうですか、真子さん的に、真子さん的にもう決めてらっしゃってたんですか、もう最初そんなことないです、急でしたね、なんかものすごく懐くようにこう、そうそうですよ、かけたから何甘えてんだよ、初めての段取り楽しみだったんですよ、失礼ながらもうそれ多いですけどもって、こうおい段取りスタートって言ってこう行こうかなと思ったらもうすぐノー膝枕でしたからね、もう段取りから一回もじゃあ一回もです、一回もです、一回もやらせてもらえる、ちょうど私の手がさゆりさんの膝に当たるくらいなので、はい、本当この この隙間シュッ、いやもうよかったよ、はい、よかったよかったです、何がよかったよかったですもん、ありがとうございます、僕にとっては一生の思い出になるはずのシーンが、はい、それでもこうやって押し付けようとしたから、ね、そう押し付けようとしたやっぱり頑張ってみようと思って、攻防戦があるわけです真子さんについていきます、私は常にリハーサルも一緒に吉永さんと、そうですね、はい、12月にやりましたね、やりましたよね、はい、わざと間違えて NG 出したいぐらい楽しかったよね、楽しかった、登録なかったね、すごい楽しかった、ムロツがずっとこうやってるあのおたげ、おたげというかね、はい、ゲーね、そうなんです、うん、あれリハーサルから本当誰よりも汗をかいて練習されてた、でもやっぱあんま映ってなかったよね、うん、お前はお前って言っちゃった、そういうことは言っちゃいけないんだよ共演者にあんま映ってなかったって一番言わないよみたいな、びっくりするからダメだ、あり、ダメダメダメ、明日はもしかしたら
劇場が空いてないかもしれないんですけど、またぜひぜひもう一度見ていただきたいと思いますし、私たちももう時間があったらまた舞台挨拶をやろうと言ってますので、明日もしいらっしゃれない、あのダメだった方はぜひまたその次の機会に皆さんにお会いできるというふうに私たちは願ってます。本当に今日はありがとうございました。